電車入っております。ご注意ください。なんならオラしばてんやスポーツゲームってちゃっちゃぴょんちゃっちゃかわいい最高はい。風を今の
てますからね。ご飯半分なので。人気の観光スポットで夏には多くの観光客が訪れます。